新シーズンの日程が発表された明治安田 J3 リーグ開幕に向け、ヴァンラーレ八戸の選手たちは千葉県でキャンプを行っています。さらに今シーズンは八戸が J1 クラブと対戦する可能性があるルヴァンカップにも注目が集まっています。23日から始まった一次キャンプ、午前と午後の2部練習でシーズンを通して戦えるよう体作りを行っています。調子はもうない、全然大丈夫です。まだまだきつくない。どうぞベリベリ派ベリベリ派めちゃくちゃきつい。この日午後から行われたのはチームを率いて2シーズン目となる石崎信弘監督独自のトレーニング、フィジテク。フィジテクは体に負荷をかけながらボールコントロールをし、フィジカルとテクニックを同時に鍛えるというトレーニングです。徐々に体力を奪われていく選手たち、かなりきつそうです。そんな中、元気に声を出していたのがサンデー選手。その理由を聞いてみると、声出してみんな嬉しくなって俺も嬉しくなる、疲れる多分なれへんと思った。疲れを上回るために元気を出したと。一生懸命やってるやつは、はい、やっぱ体のキレが違う、はい、いう、うんうん、それはわしやったことないけど分かんない。シーズン中に最大のパフォーマンスを披露できるよう選手たちは自身の体を追い込んでいました。明治安田 J3 リーグの八戸の開幕戦は来月24日アウェーでの大宮アルディージャ戦です。ホーム初戦は3月17日八戸市のフライフーズスタジアムでカターレ富山と対戦します。フィジテクね、辛そうでしたね。そうですね、はい、オリオラサンデー選手の明るさ、うん、いいですね。鼓舞してましたね、はいはい、明治安田 J3 リーグの八戸の開幕戦は来月24日ホームでの初戦は3月17日なんですが、はい、リーグ戦とは別に YBC ルヴァンカップの初戦が3月13日にホームで行われます。このルヴァンカップが今シーズンは熱いんです。そうなんですか、はい、なぜなら、はい、J3 クラブのホームに J1、J2 のクラブがやってくるからなんですね。なんと、はいはい、YBC ルヴァンカップ、こちら見てみましょう。今期から J1、J3 の60クラブが参加しまして、1試合制のトーナメント戦に大会方式も変更されました。変わったんですね、はい、では八戸の組み合わせを見てみましょう、うん、はい、八戸ここです、はい、初戦金沢に勝ちますと次 J1 の柴崎岳選手が所属する鹿島アントラーズとの対戦になるんですね。なんと夢がありますね、はい、さらにこれ勝ち上がりますと、はい、反対側の山には J1 に昇格しました黒田剛監督が率いる J1、はい、FC 町田ゼルビアもいまして対戦する可能性もあるんですね。あ、それは見てみたいですね、はい、さらに開催場所は下のリーグのクラブのホームとなりますので、はい、プライフーズスタジアムに鹿島や町田が来る可能性もあるんです。明治安田 J3 リーグと合わせて YBC ルヴァンカップにも注目してください。